どうも、フラメンコです。ドラゴンクエストモンスターズ3、続きやっていきましょう。で、今回はね、甘味楼の魔界中級を冒険していくところからですね、奥に見えるどでかいケーキの建物と、ドーナッツの、なんか門か。そこを目指すところからやっていくんだけど、まあまあまあ、まずはね、ここのレベルがどれくらいなのかを調査していこう。どうだろうな、言うてね、言うてバリバリを楽勝で勝てると思うんだけどね。うちのモンスターたちも結構ランクも高くしてるし、ファイションしていく。ナイス。そうすごい、専用技持ってるやん。まあでもこの2発目のバギクロスで終わりでしょう。はいはいはい、いつも通りっすね。そんな変わらねえな。チョコタワーってかちょっとレベル高いんじゃないっけ。レベル？ランクか。なんか D ぐらいはある気がする。こいつらちょっと見てみるか。談笑してるとこ申し訳ないが、ちょっとお任せを一旦やめて、スカウトにすると、お、 D あるね。やっぱりランク D って今のうちのメンツと同じぐらいだから割とレベルは高いよね。まあ、ただまだボスを倒してないんでね、スカウトするには足りませんよという感じなんだけど、どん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 うちのチームも強化していきたいからな。そもそものレベルが高いやつらをね、獲得するのも大事だとは思うんだよね。てか前々回かのボスギリギリだったから、じゃ、おっとっとおっとっと、いいじゃない。あら、こちらからスカウトする手間が省けたね。仲間にしましょう。仲間にするのか。じゃあ名前どうしようかな。むずいな。チョコタワーでしょ。そうだね、できました。地味ですね、かわいそうに一旦でもこいつランク D でしょ。ではレベルも20にあるから、まあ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 、一旦、預かり所にぶち込んどくか。あれだね。うちのスタメン組に合成しなくてもいいけど、控え組同士で合成しとくっていうのも、なきにしもあらずだな。こいつはどっち？これ、ん？フィールドモンスターか、普通の。それとも、よくいるでかいボスか、これ。すげえ、すっげえいかついな。なんか、おしゃれだね、そのメガネ。足遅こいつ戦ってみるか。どっちだ、本当に強い方か普通の。あ、群れってことは、あー、はいはいはい、全然普通のモンスター扱いだ。へえ、 L サイズで普通のモンスターいるんだ。初めて見たかもしれない、そういうタイプのやつ。強いのかな。あー、すーごいすごい数誘われたな。ランクは？ランクは D か。いいね、いいね。いつか、取りに来る必要も、ある。炎のダンス。痛え！でかすぎ！ちょっと待って。強。うわうわうわ。回復タイプが、いつまでも踊ってた。まずいよ。ザバしていく。倒せる？倒しきれない。内部砲。まあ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 、死にやすいね、これで。はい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 。さっきの炎が。おい、確率高すぎるって、そのダンス。すごいな。なんだろう、賢さとか、あんのかな、そういうの。痛え。痛えわ。さすがに、はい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 。強いね、ランク L。ランク L じゃねえわ。サイズ L のモンスター。やるね。へえ。強えんだな。サイズがでかいだけじゃなくて、ちゃんと。待て。来た。これ普通のメタスラ？やっべえ、ちょっと。やっちゃった、お任せに。もったいない。あ、魔人切り覚えたやついるじゃん。ナイス。ちょっとどうしよう。他のやつらは普通の攻撃させるんだけど、シェンロンはこのまま、魔人切りで。どうにかして倒してもらう。あとのみんなは持ってないもんな。だって
メタル系のメタルギリとかないからないもんね。うち結構魔法ばっかり覚えてるからな、みんな。よし、これでいこう。逃げたー。普通に逃げられた。くっそ、ちょ、魔人斬り当てろ。あー、当たらず。ゼロゼロかい。これちょっと逃げんな、逃げ、ほんと逃げるなよ。おい、おい、逃げるんかい。くっそ。おい、魔人斬り2回外したって。そっか、このワールドメタルスライムいるんだ。いいね。まだメタル系のモンスターに勝利したことないんじゃないか、俺。待って、このエルのやつめっちゃいるんだけど。嫌だなぁ。もうちょっとエンカウントしたくないな、あいつと。ああ、こっちは行き止まりか。行き止まりだね。オッケー、了解。じゃあ、先に進んでいくか。マップを見ようと思ってもそうだよね。別に。行かないとマップ解放されないから、まあ、行き当たりばったりで進むしかないんだけど、他のメンツは別に普通だな。こいつも多分見たことあるやつだしな、全然。戦ったことあると思うんで、チョココロネも変わんない。やばいやばい。チュッパチャップスに引っかかったわ。まあまあまあ、多分、初級にもいたやつだからな。待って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 。何あいつ何あいつ何あいつ何こいつ、いかつそうじゃない、ちょっとなんか顔はいかついけど、あれだね、ホイップ混ぜるやつ持ってるね。めっちゃ可愛いやん、このスイーツ魔人。ランクは、あ、ランク E なんだ、このルックスで。へえ、めっちゃめっちゃラブリーなね、アイテム持ってるけど、スイーツ魔人。うわー、混乱入っちゃった一人。おー、でもいいよ、ちゃんとちゃんと自覚持って攻撃してる。オッケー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 。まあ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 、ランクいいでしょあいつ。ギガデイン、はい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 、楽勝だな。つえー、魔法が相変わらず、ああ、何リス化してる、うちのシェンロン。なんかリス化し始めたんだけど今。大丈夫、精神状態に何あるか。ランク D 以上が欲しい。とりあえず行き止まりっぽいところから行くか。宝箱とかな、あればいいんだけど。このワニも見たし、下級でよっ。他に目新しい真新しいモンスターはいないかな。いないっぽいな。うん、いないっぽいね。うん、あ、軍隊ガニがいるな。カニは戦ったことないかもしれない。行ってみるか。ランクどれくらいだろうな。おーおーおー、いかついな、存在感は。存在感はあるんだけどな。よいしょ。あの、泡立てるやつ持ってるから可愛く見えるな、あいつは。軍隊ガニの家族を襲う。逆に襲っていく。ランクはリーか。E なのか。でもあれなのかな、うわ、つんげ。そっか、こいつらには火が効くのか。軍隊ガニと合成しないと得られない、作れないモンスターとか、そういうのっているのかな。なんかイメージとしてはね、モンスターのタイプさえ、タイプの違いで、うん、合成先が変わってくるようなイメージなんだけど、特有のモンスターの合成先とかってあんのかな。うえー、蜂蜜フォンデュタワー、これ蜂蜜、いやー、胸焼きしそう。この空間なんかムカムカしてくるもんな、見てるだけで。ちょ、こいつ危ない、避けていこう。で、あ、マップ上に卵とかって書いてあんだね。この下にあるじゃん卵。いいね、ナイスナイス。ちょっとランク C のモンスターとかどうすか。おー、スカイドラゴンですか。シェンロンのちょっと前のやつだね。こいつは普通に名前作んなくてもいいや。ランク激低だからな。あ、でも L だ、L。L なんだ。L のスカイドラゴンかっこいいね。預かり所に送ります。L だったら強かったりすんのかな ?HP とか。HP はありそうだな。あ、でも2段階行動とか。
するんだっけ。うーん、あんまりね L サイズのモンスターに魅力を感じてはいないね、俺は今のところ。なんかこうちっちゃいやつが4種類いる方が面白くない？画面的には。さあ、おー、見たことあるな。ストーンスライム、これ前回の、前々回のマグマの地域にいた気がするな。はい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 。ランクいいね。まあでもいいよ。レベル1か。こいつら、てか預かりどころって、あれ？あれ？いや、入ってるんだよね。なんか、他のモンスターいないような見た目になってたけど。ここにももう一個あるな。いいよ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 。めちゃんこあるな。素晴らしい。ちょっとランク D 来ない？ランク E とか F はもういらないまである。おお、何これ、ヘルボックル、しかもキラランクはいかに E かE か。でも L ばっかだこの世界。なんでだろう、なんでなんやろう。預かり所ってどこに行けば入れるんだ。てかこのゲームで秋が来て、特に、ないな、卵は。うわ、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 何こいつ、見たことないやついる。いかつい、いかつい靴履いてんね。ナイトウォーカー。あ、魔法カンタやば。魔法カンタやばい。D だ。いいね、ナイトウォーカー、秋にしか現れなかったりすんのかな。ヒャダルコ。ヒャダルコ撃ってくんのは弱。まあまあの、まあまあの魔法かと思ったけど、全然弱かったわ。ランク D はいいよね。捕まえていきたいな。ここのボス倒し終わったら。ナイス。OK, OK。レベルもまあ26ぐらいまで来たら、まあ、言うてもあのマグマのね、前回のマップと、レベルはね、モンスターの強さでいうレベルはそんなに変わらないから、なんか、あれ？あれ？なんか、ん？なんか不気味じゃね？この世界。あれ？さっきまですごいラブリーな感じだったのに、なんか急にすごい不気味じゃん。人玉がたくさんいるし、なんか、よくわからんけど。これなんか秋専用の道があるな。これか？はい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 。ちょっと？オッケーオッケーオッケー。あ、夜が明けたのか今。一瞬だけ夜だったのか今。なるほどね、そういうことか。夜になったらなんか人玉が現れるんだな。怖っ。ナイスチームだ。まだ出会えてはいない。ちなみに小さなメダルを交換してくれる人とは、もしかしたらどっかにいたのかもしれないけど、俺の探索力が不足している。で、俺は見逃せなかったよ。この奥にも卵がある。この卵を、とりあえず回収したい。強いモンスターが出てくる可能性高いんで。よっ。ちーちゃー！ちーちゃー！アイアンタートルの赤ちゃん生まれてきた。赤ちゃんからそんな、ルックスな、君は。痛そう。今、生まれた奴らをサブに入れた方がいいかもしれないな。レベル1だし。合成するためにね、レベル10にしたいとこなんで。こっちは全然目的地とはなんか違う方に今走ってきてんだけど。あ、卵あんね。卵だけ回収していこうか。いや、危ねえ、危ねえ。ナイス。ナイス回収。どこだ？危ねえ、危ねえ、危ねえ、オッケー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 。反対側の地面か。あ、違う。上か？上？ちょっと、行きづらいな。困るな。はい、ナイス。オッケー、レベル10、26になっていく。卵上にあんのか、あれ。あれ、どこやって？どうやって行くんだ、これ。夏じゃないって、夏じゃねえわ。秋じゃないってことか。あそこに行くためには。了解。じゃああそこは見逃さざるを得ない。今どんどん目的地から離れていってんだけど、ちゃんとこれ道繋がってんのか、どっかに。
え、待って、これ、また上？あ、びっくりした。よかった。よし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 。卵をどんどん回収していく。なんかいいやつ来い。お、ルックスはいいよ。サブナック。サブナック、ルックスは強そう。で、ランクは ?D じゃないっす、いいねー。素晴らしいよー。いいサブナック生まれた。いいよいいよ、どんどん合成先が集まってきた。これ前進したらどこに行っちゃうんだ？これ、あれ？今来る場所じゃないんじゃないか、これ。なんかダンジョン臭くね、あれ。これ後から来る方だったんじゃね？もしかして。もしかすると。その説拭えないけど、一旦ちょっと入れるかどうかやってみる。入れたら、ルーラで来れるようになるから、ちょ、一旦、あ、あ、いける？あ、いけんだ。あ、ストーリーあんだ。俺まだ、さっきんとこ行ってないけど。あー、了解。そちらに行ってみましょう。そうですよね。ここでロザリーちゃんに止められるってことね。止められるってことは、ハニーファウンテンしかねえ。ハニーファウンテン。やっぱファウンテンなんだ、あれ。くっそー。先に来たのにな、こっちまで。まあいいか、しょうがない。また、多分ダンジョンの方に先に来ちゃったんで、一旦帰ってドーナツのままで行こうか。ってことは、ドーナツの門のところが、何？村とか？そういう感じ？まあ何かしら、住民たちと会って話をする時間ができそう。あれ、ほんとなんか、みんな急いで行ってたけど、またあれかな、この世界が何者かに脅かされてるから、力を合わせて戦おうぜ、みたいな、そういう感じ？そういうニュアンスかな。やっほー、みんないる？はい、着いた。うわ、かわいいな、あのスライム。何あれ？プリン？プリンスライム？支配者様が初級エリアから来た魔物に倒されちゃうなんてな。支配者もう死んでるやん、ここの世界の。初級エリアから来た魔物？誰だ？そのまま上級エリアに向かってったが、ありゃ何だったんだ？なんかこいつら、声がいいな。いい声してんな。慌ただしくなってきたな。なんか、カンミロの世界、荒らされてるね。次の支配者になるのは、この俺だ！ちょっと、威厳ないか。威勢はいいけど威厳はないな、君。何をふざけたことを任すんじゃねえ。君の方が適性あるよ、ルックス的には。で、おー、こいつがなんか王的な感じ。お、あ、長老か。別に支配しているわけではないのか。こいつあれだな、ふざけてんな、この長老。そういうタイプか。次の支配者ならば、このカンミロウの魔界に伝わる習わしに従って決めようではないか。習わしね。何、なんか武術大会とかやる？ポップンロッド。プンロッド。なるほど。さっき言ったな、そこ。簡単な習わしだな。つまり早いもん勝ちね。早いもの勝ちじゃ。了解。ってことは、俺にも支配者になれるチャンスがあるってことか。もうそんな習わしで決めてるからさ、下級レベルのやつにやられたんちゃうの、マジで。もうちょっとなんか実力レベルでやった方がいいんじゃない？まあいいか。我こそはと思うものはスタートラインに立つのじゃ。まあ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 、それくらいレベルが高いってことだろうな、あのアイスタワーが。あげるチャンスです。行くか、やるか。よし、行こう。行こうぜ、ロザリーちゃん。ポップンロッドを集めに行くのね。これいいの？なんか飛び入りの、別にこの世界に関係ないやつらがやってきて取ってもいいの？私たちならきっとできます。まあまあできると思うけど。まずはアイスの迷宮を突破しましょう。了解。おおおお、でけえ。
だね。トロルだ。ダークトロルか。いかついな。おお、え、かわいいゴーレムもいる。すげえ。やっぱこの世界エルのやつら多いな。では皆の者、オッケーオッケー、盛り上がってきた。レースってことね。よーい。そのなんか後ろにあるロッドは違うの？ポップンなんとかとは違うの？行くのじゃ。よし、行くか。まあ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 、こいつらてか全員ぶち殺せばいいんじゃない？別に早い者勝ちとかじゃなくて、あいつら全員殺せばいいんじゃね。一応こいつら喋れるのかな。もしもーし。かわいいなこいつ。おお、平和主義タイプか。美味しそうこいつ。ちょっとなんかかじったら怒られたりしするか。ダメか。かじるぐらいならいいかなと思ったけどダメか。マカロン。はあ、思えばばあさんとの出会いの場もここじゃったな。こいつおじいちゃんか。おじいちゃんとかおじいちゃんか。はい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 。平和な奴らもいるね。あいつは？こいつはなんか見てるけど、入り口の方向を。何これ？気持ち悪。ああ、スナップエンドウとかそういう感じ？エンドウ豆っぽいな。よっす。きっとチョコゴーレムが勝つだろうな。あいつか。あいつ無口なのか。了解。チョコゴーレムが優勝候補ってことね。あいつらもう走ってんのかな、世界を。それとももうみんな、たどり着いてんのか。いや、そこら辺にいるんだったらね、なんか事故に見せかけて、片っ端から、片っ端から息の根を止めていくっていう作業も全然、なきにしもあらずんばなんだけど、こっち側でいいか。あれ？ああ、いいよね。で、向こうか。はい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 。向こうだけど、ちょっとボスに、あれだな、どっかで変えたいな、サブメンバーたちは。レベル1のやつらに。レベル10までして合成させたいもんな。この、ここら辺でできる？ちなみに逆に。この、なんでもないところで。それともちゃんとその場所に行かないと無理か？その場所に行かないと無理っぽいな。オッケー、了解。ほな、じゃあ、また時間を見つけてやりますかね。で、こっちではな、まあ、さっきと同じ道だからな。もう、何か真新しいものもあるわけじゃないでしょうね。よっしゃ、着いたね。アイスタワー。季節も冬に移り変わって、いい感じに映えてるな。よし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 。ちょっと危なー！くっそ。くっそ。ボンバンいたわ、ちゃんと。デビルスノー。デビルスノーって、会ったことはないのか？わかんないな。なんかドラクエ9の時にすごいたくさん、あの学院のとこでね、出会った記憶があるから、すごい馴染み深いモンスターではあるんだけど。はい、オッケー。まあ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 、バギクロス2回でもう、バッチリっすよ。オッケー。じゃあ、今回はここら辺までにしときまして、また次回かな。アイスタワーの冒険をね、して、ボスになるとこから。なるとこっていうか、倒すんじゃないもんな。うん。支配者をもぎ取るとこからやっていきましょうか。おお、お、いいね。なかなか。なかなか映えてるな、この世界。よし、じゃあ。ありがとうございました。